はい、住んで埼玉です。今日はですね、都心か郊外かっていうシリーズで今やってるんですけど、タイトルとしては、1920年代の都市計画。だから今から100年前の都市計画。ざっくり言うと、その100年前に作った都市計画通りに、ある程度動いてきた100年。第1弾ですね。都市計画の第1弾。まあ、開国時代にあって、まあ、西洋に追いつけ、追い越せっていう中で、こういう都市計画とかも取り入れなきゃいけないよねっていうことで、取り入れた矢先に関東大震災が起きて、そこからまたこういったものを作って、まあ、防災に強い街とか。なるほど。っていうのを含めて、最初の都市計画を作った。カメラの都市計画っていうのは100年後の今にも当然生きてるっていうことをちょっと、知識としてシェアしたいなと。だから、1923年に関東大震災があって、それもきっかけになったのかわかんないけど、まあでも一回仕切り直しで、ちょっとグランドデザイン作った方がいいぞと。そうですね。いうふうに。明治からグッと来て、切ったけど、グッとまた。まあ、そこからまた震災があるんだけど、その当時はそれは分からない。そうか、震災があるんだけど、その当時は分からない。分からない。結構20年代、30年代の歴史って面白いんですよ。ああ、なるほど。その時の日本の、が何をイメージして、今年を作ろうとしたのか。はいはい、で、多分動画のどっかに、その写真を今貼っつけていると思うんですけど、それに基づいてお話をできればと思います。はい、で、もともと、まあ、皆さん、前回の話もおさらいも含めてなんですけど、江戸っていうのは江戸城を中心としたものがあって、まあ皇居ですよね。で、皇居で、東側っていうものが発達していると。で、まあ一番その商業として有名だったのは日本橋。日本橋、丸の内ってのは、まああんまり発展したかったので、日本橋とか、まあ上野とか、まあそっちは下町ですよね、浅草の方。あるいは、もう少し時代が下ると、その銀座の方とかが発達するようになって、まあ大まかに言って、その銀座線っていうのは一番最初にできた地下鉄なので、新橋上野間かな、一番最初。そうですね。新橋上野で、その後上野浅草ができたのかな。だから、銀座線とか丸の内線みたいな古い地下鉄は浅いんです。そうですね。地上から階段降りてすぐにホーム。南北線とか、そうですね。大江戸線とか、ね。大江戸線もそうなんですけど、深くて乗りづらいけれども、ね、ちょっとわかります。だから、最初に地下鉄が通ったイコール、そこが発展していた。そうですね。だから、新橋、上野、浅草っていうものが大動脈。なるほどね。ちょっと今とはね、若干、西に重心を取ってる今からすると信じられないかもしれないけど。そういうことです。で、そもそも地下鉄って、その地上が混んでるから作るじゃないですか。だから、地上が混んでたんだろうな、新橋から上野。そうそう。だから地下鉄の必要性があったって。やっぱ上野の混みっぷりって半端なかった。渋谷のハロウィンなんだ。そうなんだ。じゃあもうこれ導入もできないから、もう地下に電車通そうと。っていうのがあったと思う。っていう、無理やりね、やったっていう。そう、やっぱり映画がすごい一大産業だったので、映画館があるのが浅草だったので、ノリノリで日露戦争に向かったら、まあ、震災が起きて。そうか、そうか。日本初のエレベーターとかが浅草だったね。じゃあもうそこがもう一番の中心というか。こっち亀とかに書いてある。でも、その情報は正しいんだろう。そうそうそう。だから、そうなると、やっぱり上の浅草、新橋だったりがもう、すごい、栄えてる。なるほど。ただ、まあ、震災も起こって、このあたりの被害っていうのは本当に大きかった。なるほどね。人口密集してて、で川も近いから、その、川の周りってどうしても貫かしやすいっていうのがあって、そうするとここに、そういった労働力とかを求めて、できたのが、資生堂とかライオンとか金子。金ヶ淵っていう駅があるんですけど、金ヶ淵っていうのが金子ですね。あ、そうなんだ。はい、金ヶ淵の宝石。金子。そうだね。で今はもうマンションになっちゃってますけど、まあ、2、30年前までは普通に金子の工場があって。だから、押し上げらへんみたいな。押し上げとか、どうだろう。青戸とか。青戸とか、あそこらへんだ。京成線とか通ってるやつです。もう本当に東京の東、東方、北東側というか、に結構工場があったんですね。だから、この、今図が出てると思いますけど、これ、青い、東側にある青いのが、まあ、その1920年代に考えた人が、
考えた工業地帯。はいはい。なるほど。で、東が基本工業地帯で、はい、ここにもちょっとだけあって、うん、芝浦です。芝浦の方ね。まあ、これは東京芝浦だから、東芝ですね。あ、そうなんだ。東芝がここにあった。そうかそうか。まあ、NEC とかもここにできました。うん、だから、その、本当に明治からあるよう、明治以前にあるような、三越とか、三井とかっていうのは日本橋なんだけども、うん、なるほど。この時代にできたのは、この辺なんですね。なるほどね。東大年始資生堂とか。今でいう IT 企業みたいな。そうそう。なんか、新興企業みたいな。そうそう、この20年代にできたっていうの。で、まあ、ここをついでに言うと、ここを埋め立てて作ってたのが豊洲ですね。豊洲ね。石川島播磨っていう造船工場かな。うん。で、今は AHI。うん。で、そこをガンガン売って、今豊洲が開発されてる。なるほどね。あでここはもともと、その、まあ、工業地帯として発展しました。湾岸エリアというか、広義の湾岸エリアというかね、うん。で、この赤い部分が商業地域ですね。うんうんうん、まあ、先ほど言った通り、浅草と新橋をつなぐエリア、うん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 。で、西側が、まあ、土地が余ってるし、地盤も比較的強いっていうことで、西に人口を逃がそうと。ああ、なるほど。いうふうに考えて、うんうん、まあ、東急の人とか、京王の人とか、小田急の人とかが、まあ、整備の人とか、うんうん、どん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 施設を整備して、なるほど。ここに広大な、郊外人口が。なるほど。ただサラリーマンっていうのもこの時代にできたので、ああ。ここに住んで、ここに通うっていうスタイルが生まれたんです。あ、なるほどね。だから、緑というか、緑。西の方に住んで赤いところに通うっていう。う我々の親世代が当たり前のようにしてる、その、まあ、サザエさんもそうだと思うけども、世田谷に住んで周りのうちに帰って、はいはい、っていうのが、その明治時代とかできなかったが。ああ。鉄道もによってできるようになる。なるほどね。だからそもそも、この100年で何が変わったかって、もう人口がもう、ね。人口が増えた。増えて、うん、その人口をどこに逃がすのかっていうところで、まあみんな資本主義が発達したから西に基本逃がした、うん。なるほど。その本当にこの20年ぐらいは東にもたくさんこの、資生堂とかがなくなって、マンション建つし、豊洲もマンションが建つし、どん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 東にも中心が出てくる。っていう全体の。なるほどね。はいはい。その計画を、だからちょうど100年前ぐらいに、こう策定をして。そうです、そうです。っていうような。我々は本当に当時の手のひらで飛ばされて。そういうことですか。まあでも、本当に、そういうブレインの、うん基本的な計画通りに、ほぼ全てなっていて、っていうところ。だから、戦災でも、うん、この流れはどうなったかっていうと、うん、おそらくますます高まった。ここの被害がやっぱり戦前から見てるけどひどかった。はいはい、台東区とか墨田区っていうものの町工場があるところの被害がひどかったので、ここじゃなくてこっちに、うんうんまあ、お金ある人は買う。なるほど。だから戦争の被害が大きかったのって、アメリカというか、その、敵対国が、どこを攻撃すれば一番インパクト与えられるかってなったら、やっぱり密集してる部分。そうですね。工場があったりとか。工場があって、弾薬作ってそうなところ。うん、この辺とか。とか、中枢機能ですよね。そうです、もちろんそう。これはね、やっぱ最後の最後だから、工事の方あたりはそんなになかったんだけども、うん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 、その、この辺はひどかったけど、なるほど。まあもちろん渋谷もあるし、でも西端っていうのは渋谷ぐらいじゃない、ああ、山手線の。杉並とか、うん、世田谷とか練馬とかって、そもそも人があんまりいないから。いない、そもそもその時はいなかったから、攻撃する必要もないんですよ。疎開先に近い。ああ、なるほどね。杉並村とか。ああ、なるほど。なるほどね。っていうようなところで。はい、で、まあ戦後、ますますその、うん西への重心が高まって、高まっていったと。都庁も、もともと台東区にあったのが、福都心。新宿に移動して、っていうね。だから、で今、その、中心地が赤い部分が江戸の時だったのが、徐々に徐々にこう広がっていったっていうところ。はい、で、それって、なんか一個、その、電車とか車とか道路交通も電車も鉄道もっていうのの発展が、はいはい要するに人の移動が昔2時間かかってたのが10分でできるとか。だから、夏目漱石のね、とかの小説とかのと、基本もうこの辺なんです。本郷とか書いてないんですよ。なるほど。本郷とかお茶の水とか、うん、まあ東京駅駅しか歩いてないのが、うんうん、これが
なんだろうね、あの、戦後の小説、村上春樹とかになってくると、うん、もう青山。青山とか。こっちになってくる、ね。なるほどね。だから、三ヶ月漱石の時代はもうここしか歩けない。うん、まあ、都電がね、多少出てきた。うんうんうん。新人電車。新宿まで行かないですね。うん。神楽坂とかもな、家から。なるほどね。だから、東京で暮らすっていうのは本当に、本当にそこの東京のとこだけだった。そうです。あの、うん、これもあのネットの知識ですけど、うん、その、三菱の岩崎弥太郎さんが、うん、まあ、たくさん丸の内に土地を買おうって言ったんですけど、そこも最初は田舎でなんでって言われたみたいなんですけど、さらに驚かれたのは、うん、水道橋の駅前に土地を買ったらしいんですけど、そこもなんでって言ったんですけども、だからこの赤い部分の東、西側が水道橋じゃないですか。うん、岩崎さん的には水道橋を副都心とか新都心にしようってイメージがあったから、ここを東京に橋と見てた。なるほど。そしたらもっと広がって、広がっていったまあ新宿になって。だから岩崎弥太郎さんも先見の目はあったけれども、それを上回るほど副都心が西に行ったっていうことですよね。もしかしたらそれを予見してたのが東京の後藤さんとか、うん、まあ西武グループとか、もっとこっち来るだろうと。だから、まあ、土地を持ってるからエネルギーがね、自分とかに持ってるエネルギーが強かったっていうのもあるでしょ。なるほどね。そういうのもあって。だから、もしかしたらこれ100年前の都市計画、ある程度その制定した通りに全体作られたとはいえ、まあ、一歩読み違えていたのは、その、テクノロジーの発展。電車だったり、車だったりとか、まあそういう文明の発展みたいなものが、これほどまでにスピード感を持って広まるとは、まさか新幹線が通るとはとか。そうですね。うん、思ってなかったかもしれない。そうですね。うん、まあ、1920年代の時に、うん、この、郊外に広がるっていうところを見越して、こっちを良質な住宅地を作ったっていう方々の先見の目はすごかった、ね。ああ、そうですね。それから、またこっちが密集しちゃって、うんうんうん、郊外ってなった時に、ちょっといくらなんでも遠くないってな、うんうん、通勤電車きつくないってなった時に、あ、こっちあるじゃん。あ、東側の墨田区とか。そう、うん。東京駅近いよねってなると、うんうん、こっちを開発して、うんうん、街づくりすごい頑張って、うん、江戸川区、江東区、うん、中央区あたりが、うんうん、夜間人口を増やして。なるほど。もうその、中央区とか千代田区っていうのは、もう住んでる人少なかったので、うんうんうん、夜間人口を増やす努力をすごいして、なるほど。街づくりを進めて、この辺増えてきて、なるほど。まあ今ではここら辺めっちゃ高くなってる。まあそもそも埋立地がもっと増えていったり、うん、っていうね。で、今では、もう一歩進むと、その、柏の葉とか、奈良の葉とか、川口だの。でも人気が出る。埼玉新都心だの、うん、千葉で言うと市川の元先とかね。うん。まあ、海浜幕張とか。はい。海浜幕張はそもそも住む場所ではないぐらいの話でしたから。まあ、そうですね。うん、前浜は海苔養殖。ああ、ディズニーランドのとこね。うん。海苔屋がディズニーランドになってます。あ、そうですか。はい、なるほどね、はい。そういうふうに、その、結構昔を探ると、うん、まあ面白いっていうか、そうですね。面白い。面白い、面白い。そういうのをちゃんと理解しておいて、まあだからなんだって話だけど、うん、昔ここはあれでしたみたいな、いや知らんがなみたいな話かもしんないけど、まあそういうのも分かっておくとね、いいかもしれないですよね。ただやっぱりその、昔のいいお家があったところには、やっぱりいい、今もいいお家があったってことは多いし、絶対繋がってますよね。確かにね。なるほど。例えばね、この、白金って言ってもいろいろあって、はいはい、白金台の方がとても高級住宅街なんですけど、今の首都高があるあたりっていうのは、はいはい、古川橋とかあるんですけど、うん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 、あのあたりは低地なので、町工場とかがあって、なるほど、あんまりその高級住宅ではない。あ、そっかそっか。だから、本当にこの10年は白金って言えば何でも守ってるようになってきてるけど、私が入社したの2007年とかの時点だと、はい、白金って言っても、ここっていう、そこです。ここは、まあ、高くはそんなに高くはないよね。白金って言ってもさ、みたいな。港区って言ってもさ、っていうのはよくあります。なるほどね。その中でも序列地ぐらいみたいなのがあったっていうところですね。なるほどね。まあだから、発展してないとか、町工場だったから、高速が通せたんでしょうね。そうですね。そのスペースが。川の近く、川っていうのは行政のものなので。あ、そうかそうか。川に首都高を通すし。うん。その、ね。確かに、高速って結構川の上をこう、そうですね、首都高をやってる。あ、なるほどね。そういうのもあると。なるほど。っていうところで、
だから、まあ、今回、東京の話、はい、まあ、東京23区の話ですかね、をメインにやったけれども、そこから埼玉とか千葉とか神奈川とかもどんどん広がっていって。だからね、これもまた次回の話だと思うけれども、うん、あの、浦和100年ぐらい前は、浦和より岩槻の発展したらしい。あ、そう。あの、岩槻がめちゃめちゃ中心地だったっていう。むしろ大宮駅を岩槻にしようとしてた。だから、で、それをね、岩槻が拒否したんですよ。そこからちょっと岩槻が、こう、負けちゃうというか、あったりするんですけど。あとあれですね、ちょうど関東大震災起こって、都心が被災して、浦和に移住したみたいな。特に画家とか、物書きの人とか、で、その時に浦和に移住するって、超郊外に行ったって感じなんだろうなっていうふうには思いますけど。でもね、良質な環境があったんですよ。まあ、第一なんで、確か1000年前、2000年前も浦和は使ってなかったと。うんうん、その第一でちゃんと存在してたみたい。まあ、みたいな話。まあ、今回ちょっと東京の中心の話をしてましたけど、また別、次回、また違うテーマで話せればなと思います。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。